はい、鈴木です。次回の特別クラス、ベリンボードディフェンスのテクニックを紹介します。相手のベリンボードに対してすぐにお尻を落としてディフェンスします。もし相手がレッグドラッグに切り替えてきたら、はい、安全なポジションを確立しながら、重くダートでカウンターを取ることができます。もう一度、はい、ここでカウンターを狙うことなどせずに、まずはバックを取られない安全なポジションに移行した。しっかりとディフェンス。相手がさらに追撃してきたら、ここでカウンターを取ることができます。最後にもう一度、背中をすぐについてお尻を落とします。はい、腕を張ってグリップをカットしつつ、最後は重くなってフィニッシュしていきます。はい、以上です。